こんにちは、バルーンパフォーマーのアスカです。今日はですね、この前ですね、アイスクリームメーカーでバニラアイスを作ったんですけど、それめっちゃくちゃ良くて、はい、こちらの動画です。こちらの動画ぜひチェックしてください。ここに使い方とかどんな感じっていうのは詳しく載ってるんですけど、今日はここのね、あの説明書に載ってる、もうちょっと忘れちゃった、いろいろあるんですけど、抹茶を作っていきたいと思います。もうアイスクリームね、好きすぎてすごい美味しかったんで、抹茶にね今度挑戦していきたいと思うんで、ぜひ参考にしてください。というわけで、まあ私がアイスクリーム好きなんでね、見てって感じです。抹茶アイスクリームお楽しみください。はい、別角度にしました。さあ、ここからね作っていきたいと思います。入れていくもの、まずね、抹茶をね熱湯に溶かすんですけど、抹茶パウダーは 6g って感じです。これさ、パッケージがさ、下を分けるんだよね、切れ込みが下。 6g なんだけど、これなんかね、前回ね全部入れても全然美味しかったんだよね。6 6、びっくりした、めっちゃ塊出たと思ったらさあ、そっか、この子もいるから重かったんだな。ほぼ一袋 OK です。で、ここに熱湯を、大さじ2入れます。ケトルで、あらかじめ温めておいたお湯を入れます。大さじ2。2杯で、まずこれを混ぜる、溶かす。すごいいい匂いなの、見て、こんな感じ、いいね。もう一回乗せて、計量は0にします。で、ここに生クリームを100、少しずつ加えて滑らかにする。少しずつ、残り100あるんで、これ200なんで、あと1回ね別のアイスが作れます。いい感じ、滑らかになるまで泡立て器で混ぜる。滑らかになるまで混ぜます。滑らかとはというわけで、滑らかにだいぶなったと思います。牛乳は50で、卵、できた、入れます。砂糖45、それでは作った抹茶アイスをここに入れていきたいと思います。蓋を閉めます。20分経ちました。こんな感じ、なんかすごいね、すごい泡立ってる。ちょっと開けてみます。はい、出来上がりましたので、早速開けていきたいと思います。じゃじゃーん、めちゃすごい、絶対美味しいやつ。じゃあここについてるのまず取りますね。持ち替えて、こんな感じです。美味しそう。分けていきたいと思います。今回はすぐ食べるんじゃなくて、お、なんかすごい弾力がある。ふわふわ、生クリームの段階で結構泡立てたのが良かったのかもしれない。これ今日は冷蔵庫に入れてちゃんと固まってからね食べていきたいと思います。でもなんかこのふわふわでも十分美味しい気がする。はいはい、こんな感じですね。5つ出来上がりました。蓋をね閉めていきます。前回のね動画でも紹介したように、これは100均のダイソーに売ってるね、プリンのカップです。万能です。はい、できました。これをじゃあ冷凍庫に入れます。というわけで、また時間を置いて撮影したいと思います。はい、ということで固まったので食べていきたいと思います。そう、じゃじゃじゃーん、じゃんじゃんじゃーん、こんな感じでーす。抹茶でーす、イエーイいただきますね、絶対美味しいやつだから、いくよ。
うまっ。なんかね、甘すぎなくて上品な味なの。なんか高級な料理店のデザートに出てくる抹茶アイスって感じ。すごくないですか、家で作れるの。うん、うん、抹茶好きな人にぜひ食べてもらいたい。本当に美味しい。ちなみに今お昼時なんで、食後のデザートです。イエーイ。まあこんな感じでね、抹茶パウダーもそうなんですけど、ほらいちごパウダーとかも売ってて、これも美味しそう。多分本物のいちごもね、混ぜて入れた方が絶対美味しいと思うんですけど、またねいろいろ作っていきたいと思います。ということで、抹茶アイスクリームの動画でした。よかったら前回のバニラアイスのね動画も見ていただいて、これぜひ買ってね、作ってくださると、もうなんで早く買わんかったんやろうってね絶対後悔するんでそれぐらい本当にみんなに食べてほしい。私なんかみんなに食べてもらえる機会があったら本当にねたくさん作ってどうぞとかやりたいですもん。というわけで、あのアイスの動画でした。ありがとうございます。見ていただいて、いいね、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ということで、また会いましょう。バイバーイ。